皆さんおはようございます。今日私からは4点ご報告をさせていただきます。まず全国都市緑化フェアについてご報告します。お手元に資料をお配りをしておりますけれども、この度山口県において全国都市緑化フェアを平成30年に開催することに向けて準備を進めていくことにしました。全国都市緑化フェアは都市緑化に関する意識の高揚ですとか、知識の普及等を図ることによりまして、緑豊かな潤いのあるまちづくりに寄与することを目的として、昭和58年から全国各地で開催をされています。本県ではこれまでも都市緑化等の推進に積極的に取り組んできております。平成20年に全国緑の愛護の集い、そして平成24年に全国植樹祭をですね、開催をして、これらによりまして県民の皆さんの緑化に対する意識は確実に高まってきていると考えております。私はこのフェアの開催を、こうした県民の緑化意識のさらなる向上を目指して、そして緑豊かな潤いのあるまちづくりを一層加速化をしていく、そういう契機にするとともに、フェア開催年の平成30年は明治150年ということにあたりますので、本県の魅力を全国に発信をする舞台としていきたいというふうに考えております。今後は各市長をはじめ関係団体、そして企業、県民の力を結集をして、都市緑化活動の新たな展開につながるイベントとなるように取り組んでまいりたいと考えています。当面の取り組みとしては、まずは幅広く県民の意見を伺うために、各界の有識者からなります懇談会を設置をして基本構想を策定をしていきます。それとともに国土交通大臣の同意に向けた協議を行うなど、諸準備を進めていくこととしておりますので、県民の皆様のご理解とご協力をよろしくお願いいたします。次に、新たな企業誘致プロモーションの展開についてであります。山口県では活力みなぎる山口県の実現に向けて、立地するなら山口県ということを合言葉にいたしまして、積極的な企業誘致活動を今展開しているところであります。現在、国内の設備投資は製造業を中心に増加傾向にあります。そしてまた生産拠点の国内回帰の動きも見られる、こういったことがありまして、今まさに企業誘致の好機を迎えつつあるというふうに認識をしています。一方で、本県の持つ産業インフラですとか、交通アクセスなどの立地環境、そして多彩な優遇制度は、全国的にもトップクラスの水準にありますけれども、全国の企業経営層にはこうしたメリットがまだ十分にですね、認知されておらず、他県との競合も厳しさを増している状況にあります。このため、こうした好機を逃すことなく、一社でも多くの企業が山口県に来るように、そうした企業誘致を実現するためにこの度企業誘致を担います商工労働部と、それから工業用水を所管します企業局が連携した新たな企業誘致プロモーションを展開をするということにいたしました。具体的には、本県の優れた立地環境や優遇制度が業績拡大を図る企業の願いを叶える希望の施策であることをコンセプトに、希望の女神が立っておりますけれども、これは有名なイソップの寓話の金の斧、そして銀の斧にですね、こうなぞらえて、こう新しいその女神と、それからこちらはポスターでありますけれども、金の斧、銀の斧になぞらえたですね、新しいそのイメージデザインを制作をしまして、さまざまな広告媒体によります、全国的なプロモーションを、展開をしていきたい、そのように考えております。私としてはこの希望の女神と一緒に、本県の優れた立地環境への全国的な注目度、そして認知度をですね、高めて企業の立地の拡大に努めていきたいというふうに考えております。皆様あたりもぜひともご支援ご協力いただきますようによろしくお願い申し上げます。3点目は国際連続チャーター便の運航についてであります。平成27年の12月4日から平成28年の3月27日まで、山口宇部空港と韓国のインチョン国際空港との間におきまして、アシアナ航空が国際連続チャーター便を運航することになりました。
運行期間中の水曜日、そして金曜日、日曜日の週3便で、合計で50便が運行をされます。これは県と山口宇部空港利用促進振興会が行いました国際連続チャーターの継続的な運航に向けました運航誘致の成果であります。韓国との連続チャーター便の運航は平成25年度に10往復でスタートしまして、昨年度は22往復が運航をされています。3年目となります今年は昨年の倍以上の運航規模となりまして、海外から6000人から7000人の方の来県がこれによりまして見込まれます。来県される皆様方には食や温泉など山口県の魅力に触れられることを期待をしています。また山口宇部空港からの大変便利な直行便ともなりますので、ぜひ多くの県民の方々にもご利用いただきたいというふうに考えております。最後4点目は台湾縦断キャラバンについてであります。今週の11日から12日にかけまして、台湾に向けた県産農林水産物の輸出拡大と、そして観光客誘致を図るために、私自らブチウマ売込隊の隊長といたしまして、台北、台中、高雄を本部します台湾縦断キャラバンを行うものであります。台北では山口の農林水産物需要拡大協議会と、そして山口県の観光連盟、またジェトロ山口が共同いたしまして、ブチウマ山口総合フェア in 台湾を開催をしまして、食や観光資源など本県の魅力を台湾の食品取扱業者や旅行代理店の方々に向けて発信をするものであります。詳細につきましては資料の2ページをご覧をいただきたいと思いますが、まず私がプレゼンテーションを行った後に本県の食材や日本酒を味わっていただいて、その後台湾企業との商談会を開催をすることとしております。また同日台北市内の旅行会社に旅行商品の造成など本県への誘客についての働きかけを行うとともに、テレビ局を訪問しまして本県の PR につながる番組の放送について要望をするなど、本県の観光について私自らがトップセールスをしていきたいというふうに考えております。次に台中では大型百貨店江山祖豪を訪問いたしまして、日本物産展への本県の出展と、その後の県産食材の取り扱いについて要請をして、台中での新たな販売拠点を確保したいと考えております。最後に高雄では昨年から山口物産展が開催をしていただいております大立百貨店、こちらを訪問をいたしまして、継続的な商品の取り扱いを要請をしますとともに、本県の商品の評価などについて意見交換を行うこととしております。関係団体や企業の皆様のご協力もいただきながら、本県の魅力を台湾全土に向けて発信をしていきたいと考えておりますので、どうぞよろしくお願いを申し上げます。私からは以上です。それでは質問どうぞ。中国の中です。発注資料についてちょっと細かいことを取れるんですけど、まず全国都市旅行フェアなんですが、平成30年の開催ということで、明治維新150年との関係というのを睨んだ形なんでしょうか。そうですね、そこに合わせたというか、そこは都市緑化フェア自体はですね、先ほどちょっと説明しました通り、これまで平成20年そして24年と、緑の愛護の集いと、それから全国植樹祭ということをですね、重ねてきたわけでありますが、これによりまして、県民の皆さんの緑化についての意識も高まってきていると思っております。例えばその森林のボランティアの、いろいろ取り方があると思いますけれども、森林ボランティアの数で見てもですね、平成24年、これはだから植樹祭の開催年、今年は、56団体で1848人でありましたのが、3年後、27年の4月現在では73団体で3591人、増加をしているということで、全県的に緑化推進、その意識が高まりとかですね、活動の広がりがあるわけであります。これをさらにですね、広げていきたいと思っておりまして、そういう中でこの全国都市緑化フェア、これは全国各地で毎年開催されているものでありますが、これをですね、山口県で実施をしたいというふうに考えておりまして、それに向けましてですね、国土交通省をはじめ、関係の都市緑化機構のありますけれども、そちらと
ですね、国の方と、まあ、協議を重ねてきたところでございます。まあ、そういう中で、まあ、準備期間も含めて考えると、まあ、平成30年、が適当ではないかということで、あります。まあ、実は平成29年まではもうすでにいろんな団体ですね、決まっておりますけれども、まあ、そういった今後のスケジュールを考えていく中でですね、平成30年は適当ではないかといったことでですね、受けまして、またその年はですね、明治150年の年でもありますので、我々としてもですね、山口県の魅力をしっかりと、まあ、県外、もちろん国外も含めですね、発信をしていく、まあ、そういった重点的な年でもありますから、まあ、そういう意味では、その緑化フェアとですね、この維新150年と、ちょうど時期を同じくしてですね、実施をするということでありまして、まあ、本県の魅力を、まあ、そこでまた、しっかりとアピールをしていくということにもですね、つなげていきたいと思っております。幕末維新祭と切り離した形にはなるでしょうか。まあ、こちら幕末維新祭は去年観光キャンペーンの話でありますけれども、まあ、明治維新150年、は今そのキャンペーンやっておりますが、まあ、これ自体は緑化フェアということで、ありますから、ちょっと観光キャンペーンというものとはそのものとは一致はしませんけれども、ただ150年ということをに向けてですね、山口県としてもその観光面もそうですが、まあ、それ以外でもいろんな魅力を発信するとかですね、まあ、そういった契機にしていきたいと思っておりますので、そういう大きい意味で言いますと、その150年の取り組みの中でですね、位置づけると言いますか、そういったことにしていきたいなと思っております。あと企業キャンペーンの企業主のキャンペーンなんですけど、さっき女神、はい、希望の女神、一緒に回るみたいな話があったんですけど、これはあれですよね、ゆるキャラみたいに立体化してとかっていう話じゃないんですよね。実際のイベント等では実物の女神に登場していただきたい。実物の女神が今いるんです。今日はいませんけど。あと中途半端の茶旅なんですけど、50回ということで、ちょっと、記憶は確かなんですが、これって県が造成にあたって、財政的な支援、補助金で支援をしていると思うんですけれども、投資屋さんベースでですね、このお金が足りなくなるんじゃないかと思うんですが、補正予算の対応等を考えていただくということですか。そうですね、それはまたこれから詳細、実際のその補助のいろんな要件とかをですね、照らして、まあ、どこまで必要かということをですね、詰めなければいけませんけれども、当然、今後ですね、その精査した上で、まあ、必要額についてですね、予算措置を講じるということも考えていきたいと思います。まあ、あさって議員ということで、そこには今、補正予算が上がってくるんですけど、今ですね、そこも含めて、まあ、調整をしておりますので。まあ、必要に応じてですね、予算措置はしていきたいと思います。すみません、テレビ幕です。企業誘致のプロモーションについてなんですが、まあ、全国的に地域間競争という、側面も含めて強いと思うんですけども、今の山口県の企業誘致という部分で、まあ、どういう状態にあると評価されていて、まあ、今回の新しいキャンペーンがどのように効果を発揮してほしいと。企業誘致ですね、最近は山口県も件数がですね、一時に比べると増えてきております。まあ、全国的に、まあ、地方への特にその、BCP の関係とかですね、あるいはその、企業 その国内の回帰という動きがある中で、全体的にその地方移転というのは動きとして出てきている面があると思いますけれども、その中でも、まあ、山口県企業のですね、立地の件数というのはですね、一時期に比べるとまあ増えてきていると思っています。でまたこの東京でもいろんな去年かセミナーもやってですね、山口県のこの立地の魅力っていうのを実際に山口県に来た企業の方々にも出てもらってですね、例えばそれはお通しになりますけど、テルモさんとかですね、これも山口県にいろんな全国で候補 100社以上、100箇所以上ですね、調べた中で、やっぱこの地震が例えば少ないとかですね、いろんなその地理的なメリットとか、いったことを総合的に関して山口がいいということで、まあ、来られたわけです。まあ、そういうその立地の優位性ですとか、あるいはその実際にその来てみて、例えば人材がですね、非常にまあ優秀な人が多いとかですね、まあ、そういったことを実際に来られた企業の方が評価をいただいているわけでありますけれども、まあ、そういった部分がですね、まあ、来られれば分かるんだけれども、まだまだその東京で、これからそのどこにこの地方の方にどういったその形で展開しようかというのを考えている企業ですね、山口にまだ山口のことをまだよく知らない企業というのは大変多くいてですね、まあ、そういったところに対してしっかりとこうアピールするということはですね、大変重要だと思っています。だからまあいろんなその東京とかでもセミナーもやって、まあ、大阪でもこれからいろんな展開もしていく考えでおりますけれども、まあ、そういったことと合わせてですね、まあ、こういうその山口県 その例えば立地の魅力、例えば交通道路とかですね、港湾とか、まあ、空港とかですね、
まあ、あの道路も非常に整備されていて、空港も県内2カ所、まあ、萩岩見も含めてるですね、まあ、3カ所もなりますけれども、まあ、近いところにもあると、まあ、北九州空港も近い、また港もですね、県内全域に優れた港がある、また新幹線の駅も県内に5カ所あるって、まあ、なかなかそういったのはないわけですけれども、非常にインフラ優れていると、まあ、あとは今回工業、あの企業局も一緒ですけど、工業用水もですね、非常にあの豊富だし、またその価格もですね、全国平均の半分ぐらいだとかですね、まあ、非常に優れている面があるわけなんですね。あとは地震が少ないって、これはまああの企業なんか特にその首都圏で展開している企業は、やっぱりその企業が事業を本当に将来にわたって継続するためにですね、きちんとそのそういったリスクも考えて、事業展開をすると、立地を考えると、まあ、そういった動きがある中で、山口県は非常に地震も少ない、全国で3番目に少ないというデータもありますし、台風の影響というのもそんなに、まあ、あるわけではない、まあ、そういったさまざまな優位性を持っている、そしてまた優遇制度もですね、今回も今年の予算でも拡充しましたが、まあ、企業のですね、例えば東京に本社がある企業の本社機能を移転したら、補助金を出すとかですね、あるいはその一定 の, その工業団地であれば、その土地代 80% 補助するとかですね、まあ、工業用水もですね、その引き込みの費用を補助するとかですね、まあ、いろんなその優れた優遇制度もあるわけです。ですから非常に環境的に優れている、また優遇した措置があるという部分を、きちんとその東京の経営層にアピールしなきゃいけないと思ってます。もちろんいろんな売り込みをしたり、東京営業本部頑張ってですね、働きかけをしていますけども、それはやっぱり限界もありますので、やっぱりこうメディアとかですね、そういったところをしっかりとこう訴えかけていくという取り組みが大変重要だろうと思います。まあそういう意味で、まあこういったですね、このキャンペーンをですね、企業局と、それからショコロドブと連携をしてやることによりまして、まあ、力強く展開していきたいと思いますし、まあ、こういうチャンスにですね、しっかりと山口県に企業立地が進むようにですね、まあ、こういったキャンペーンもしながら、そしてまた個別にもですね、しっかりとこの個別の企業の働きかけもしながらですね、両方で取り組んでいきたいと思っております。すいません、その全国都市緑化ケアにちょっと戻るんですけど、であの山本知事代の基礎立候補を検討したいというのがあったんですけど、多分議会中だと思うんですけど、うん、今回これ今日をもって立候補の表明みたいな形になるんですか。その進めるということを皆さんの前で、まあ、公表するということですね。実際にはあの国土交通省等にはですね、あの事務的な話はさせてもらっておりますので、そういった方向で考えているということはですね、話をしておりますし、まあ、当然向こうがうんと言わないとこうやってもですね、いかないわけでありますので、まあ、今あの平成30年の開催ということにつきましてはですね、まあ、事務的な話をさせてもらっていて、まあそう、まあ、悪くないと言いますか、まあ、そういった方向でいいんじゃないかというような感じもある中でですね、これからまあしっかりとその、基本構想というのを作らなければいけません。その上でその国の方がですね、まあ、認めるって最終的にそうなってまいりますので、手順とすれば今年度中にですね、まあ、その国土交通大臣のあれは、待ってくださいね、同意か、国土交通大臣の同意っていうものが最終的にあれば進めとなりますけれども、まあ、それに向きましてその基本構想をまず作らなければいけませんので、まあ、その作業を今年度中にやって、今年度中にですね、国土交通大臣の同意まで、持っていきたいなと、そういうふうに思っております。それをもって正式決定、そうですね、今のところ平成30年競合する都道府県ってあるんですか。いや、今のところないというふうに聞いております。また戻って申し訳ないですが、企業プロモーションについて伺いたいんですけれど、この新たなプロモーションはいつからスタートということになるのかということと、あと、まあ、それまでの始めまして取られていると思うんですが、で、その、日本一はいつまでにいつぐらいっていうことを改めて教えてもらいたいと思います。それと、ブーバーに殴られているということですが、そもそも山口県が落とした斧がどんな斧なのかを、もし、あれば教えていただければ。落とした斧難しい質問です。このキャンペーン自体はですね、これはちょっと待ってくださいね。あ、そう、資料に書いてあるのが、まあ、だから今のキックオフ宣言というのは最初ですね。そしてまた、これは言ってるのかな、この、このプロモーションの展開についてはその裏側ですね。裏側。にプロモーションの展開についての具体的な中身と、それからスケジュール、書いてあります。まあ、記者会見、これは今日のキックオフ宣言、これはまあ一番最初に書いてる。今日がスタート。そうですね。そういう意味じゃ、キックオフ宣言は今日がスタートですね。まあ、これからこういったスケジュールに沿ってですね、広報なり、ウェブなり、その広告とかイベントとか、まあ、そういったことで展開していくということで、あります。
それから、まああのもう一つは、あれですね、ああそうですね、これは具体的に企業誘致についてはチャレンジプランでも目標を掲げて、おりますかね。そこにそれがまあ県としては今すぐ出ます、出ない立地企業の目標って何かありましたよね、なかったでしたっけ、数とかそれなかった、雇用の数とかなんだ、立地企業の数は、5年で200社っていう、5年で200社だから29年までですよね、26、22、22、チャレンジプランの期間中に200社というのが目標でありますので、まあ、それを実現するように取り組んでいきたいというふうに思っております。それから落としたもの落としたものっていうストーリーじゃないと思うんで、ちょっとなんか、ね、どれかって金かやつが次に違いまして、自分が落としたのこれですっていう、そうじゃない人とって、そうですね、そういう話です。ですけども、これは欲張りの人にちゃんと答えます、山口県はということなんですね。ここに書いてあるこの両方くださいと言ってね、いいとこ取りだなと。ちょっと後ろの方に山口県という人がいるということで、まあみんな実現したものがいろいろあるわけですね。その立地環境もいいものが欲しい、優遇性措置もいいものが欲しい、まあそういう中であれかこれかというんじゃなくて、山口県には両方ありますということで、他の県に羨ましがられるようなものが山口県には準備されていますよということをですね、まあ強く訴えるという意味で、そういうのは偶話と違う、あえて違ってですね、両方得られますというところがこうポイントなので、まあそこにこうまあ面白さを感じてもらってですね、注目が集まるといいなというふうに期待しています。すみません、関連なんですけれども、企業の願いを叶えるというのもいう気持ちが前面に出ているとは思うんですが、山口県としてどういう企業、分野をターゲットにするとか、こういう企業の集積を図りたいとかですか、そういったところを。そうですね、まあ、山口県自体は産業戦略とすれば、特にその医療医薬とかですね、あるいはその環境エネルギーですとか、まあ、そういった分野にこれまでの集積もあって、またいろんな研究分野研究もですね進んでいるというのがありますから、まあ、そういったところをですね、伸ばしていくというのは大きな方向としてはあります。ただまあその個別の企業誘致の中でですね、それとちょっと違うからいいですとかいうことじゃなくてですね、やっぱりその県内のその働く場所雇用の場所を増やしていく、そして地域の経済を活性化をさせていくという意味ではですね、どんな業種であってもですねできるだけ多く来てほしいという思いがあります。まあ、ですのでまあそこはですねあまりこう限定せずにですね幅広に求めていきたいというふうに思っておりますし、まあそのきめ細かくですね、まあその辺も相談に応じたりサポートしたりとかですねいうことをしていきたいというふうに思っております。読売新聞の池ですけれども、新たなプロモーション展開ということで、今までと違う点とか力を入れている点というのはどこになるんですか。これまでもですね企業誘致基本的には町の姿勢、まあ、これまでも、まあ、町というわけではなかったんでしょうけれども、私自身がこうしたいと思っているのはですね、やっぱり積極的な働きかけをしっかりと強化をしていきたいと思っております。ですから、まあ、東京とか大阪とかでもですね、まあ、特に大都市圏でシンポジウムを開催をして、山口県のその企業立地の優位性というのをしっかりと、訴えていきたいと思っておりますし、まあ、その中で行政だけじゃなくて、まあ、企業の方にも入ってもらってですね、一緒にその訴えをしていくということ、それからまたこうしたこのキャンペーンを通じてですね、より広い、対象にですね、しっかりと山口県の優位性についてまずその認識を持ってもらうと、でそれからまた実際にその個別のそのサポートということで言いますと、まあ、東京営業本部とかでもですね企業誘致センターもありますけれども、まあ、そういったところは個別にしっかりとそのサポートをして、きちんとこう捕まえてくるということですね。そしてまた実際に山口に来たときにはですね、これは立地応援団って先般作りましたけれども、山口県に実際に進出してきている企業の方々、やっぱりその、もともと山口県じゃないということで、いろんなそのネットワークとかですね、不足する部分がありますから、もちろん県もサポートしますが、実際そうやって立地した、新たにその山口県に来た企業がですね、応援をする体制というのを作っております。まあ、この立地応援団のサポートも得ながらですね、きめ細かくサポートしていくということをですね、まあ、こう、
一貫してやっていくということが重要だと思っております。まあ、ですからこれ単品でどうということじゃなくて、まあ、そういう全体的な考え方の中でですね、位置づけているものでありますし、まあ、そういうふうに受け止めていただければと思いますけれども、まあこの今日やっているキャンペーン自体はですね、できるだけ多くのその方々にですね、山口県の立地の優位性とか制度の優れている点ですとか、まあ、そういった部分があるということをですね、認識をまず広く持ってもらおうと、経営層に持ってもらおうというキャンペーンでありますので、まあ、こういう大々的にやるのは山口県としては初めてのことだと思いますし、まあ、これしっかりですね、効果が上がるようにですね、取り組んでいきたいと思っています。発表事項から始めるんですが、本日は自民党の総裁選が行われまして、これは首相が二度と再選ということで決まりました。これは以下の主張の主観を伝えていきます。そうですね、まず再選されたことを大変おめでとうございますというふうに私は思って、おりますけれども、まあ、今安倍総理のもとで進められているですね、特にその経済の再生、地方創生、これ我々が今一番取り組むべきことでありましてですね、まあ、チャレンジプランもそうですけれども、まあ、実際この人口減少の問題とかですね、それに伴うその地域の活力の低下を食い止めて、人の流れを変えてですね、地域を元気にすると、まあ、その取り組みが最重要だと思っております。まあ、そういう意味で今安倍内閣のもとで進められているその経済の再生ですとか地方の創生っていうのをですね、これを力強く進めていただきたいと思っておりますので、まあ、安倍総裁が、まあ、再選されたということで、またこの安倍内閣のもとでですね、まあ、そういう取り組みが、まあ、力強くさらに進んでいくことを期待をしたいと思います。今の発言の中で地方創生をやはり力強く進めてほしいということなんですけど、ええ、中国四国サミットの中でもですね、例えば新型コロナ中の関係がありますが、これも非常に小さな企業でですね、不要があるところだと思うんですけど、今の地方創生の進め方等についてチームとしてはご覧になっていますか。はい、地方創生の取り組み自体は大変素晴らしいことだと思います。地方にその地方創生を後押しする交付金を作るとかですね、地方の財源を確保するということもそうですけれども、国から地方への人の流れを変えていくという部分というのはこれまでなかった取り組みだと思います。まあ、企業の移転を促す税制を講じたり、あるいは政府機関も地方へ移転すると、まあ、我々も手を挙げておりますけれども、まあ、そういう流れ自体を作っていくということはですね、まあ、これは国じゃなければできないことなんですね。まあ、これまでもその地方創生といいますか、地域の活性化の取り組みというのはいろんな手立て講じられてきましたけれども、まあ、それぞれ地方でそういう工夫して頑張ってくださいというのは基本だと思います。まあ、それはもちろんやる今回もそうなんですけれども、それだけじゃない、我々が私なんか強く求めていたのは、とにかくその我々が人を呼び込む、あるいはその人を留める取り組みをできる努力はしますけれども、東京とか大都市圏から人を押し出す取り組み、まあ、これはですね、国にしかできない、我々はできないので、まあ、ぜひそれを国にお願いしたいと、まあ、そういったことの考え方でですね、まあ、これまでもいろんな要望してきましたけれども、まあ、地方創生一つそれが大きな政策として位置づけられております。国ですと国の機関、あるいは企業の地方移転を促していく、あと移住を促していく、まあ、そういった取り組みもですね、含まれているわけでありますので、また国の方でですね、地方創生法律もできて、取り組みをしていこうということであります。施策としてもきちんとした位置づけを持って進められるということでありますので、まあ、それ自体大変期待をしております。まあ、それがですね、あとはその力強く進むかどうかというところは大変重要だと思っております。まあ、そういう意味でその今回中国四国知事会でも、まあ、政府機関の移転でも地方の、地方の企業の移転でもですね、きちんとその数値目標を持って取り組んでほしいですとか、まあ、幸福についても思い切った拡充をしてほしいということも訴えたところであります。まあ、これから政府機関の移転にしても、まあ、国の予算にしてもですね、年末に向けて議論がされます。また補正予算というのもあるかもしれませんけれども、まあ、そういった議論はこれから進んでまいりますので、まあ、そういったところに向けてしっかりとこう訴えていくということも重要だと思いますし、まあ、ぜひそれを国の方でしっかりと受け止めてもらってですね、まあ、各中小だけじゃない全国の自治体がそういう思いを持って訴えておりますので、まあ、それをしっかり受け止めてですね、もっともっとこの充実した取り組みをですね、進めていただきたいというふうに思っています。総裁選の関連で、まあ、先ほどの今安全保障法案という重要な法案が審査する中で、まあ、野田元総務会長も検討したんですけど、まあ、無投票という機会になってしまって、まあ、重要な取り組みまあ、そこについて私としてどうかということは特段ありませんけれども、
まあ、自民党の安倍総裁をですね、まあ、全体として支えていこうということが党内全体としてあるんだろうというふうに、まあ、受け止めておりますので、まあ、これはぜひまたその先ほどの話とも関連しますけれども、まあ、さらに力強くですね、進めていく取り組みを進めてもらう上でもですね、まあ、党内にで、まあ、しっかりと安倍首相をですね、支えていこうということが動きなり、そういう、まあ、環境があることはですね、我々としても、まあ今後の施策をですね、充実していく上で、まあ、いい環境なんじゃないかなというふうに思っております。先ほどの、地方創生の関係なんですけど、まあ、他県では事業を、まあ、先取りしても政流参加しているような県があったりするかと思うんですけど、山口県の方はいかがでしょうか。地方創生の取り組みですか。そうですね、まあ、だから今回の補正予算の中でもですね、今議論、まあ、最終整理をしておりますけれども、まあ、地方創生に向けた新しい取り組みですね、まあ、交付金なんかもまた追加の分も出てまいりますので、まあ、そういったこともにらみながらですね、補正での対応というのをですね、組み込むことにしておりますけれども、まあ、こと事業の熟度とかですね、その交付金がつくかつかないかとかによっても、まあ、その辺は変わってくる部分もありますので、まあ、そのあたり、まあ、今回の補正なのか、またその次の補正なのかとかですね、そういったものはその個別の事業の熟度といいますか、状況に応じてですね、仕分けをしていこうということで考えています。先ほどの質問と関連したんですけど、新型交付金についてお伺いしたいんですが、前中四国サミットでは思い切った拡大をということで、知事ご自身としてはこの1080億円の規模をどのように認識されますか。まあ、これはですね、昨年の補正で組まれたものよりはですね、まあ、小さいわけですね。まあ、これからその地方創生を進めていこうということで、まあ、山口県もそうですが、全国の自治体が総合戦略を策定をするということになっております。まあ、これ今後5年間のですね、取り組みということでありますので、まあ、それをしっかりと進めていく上ではですね、まあ、財源的にも充実したものがですね、ぜひ必要だというふうに思っております。まあ、そういう中でですね、まあ、この1000億というのが、まあ、これは国の方針でもですね、その先にまあ決まってた部分もありますけれども、国のまあ予算の状況からするとですね、当初予算に入れるっていうのはですね、なかなか難しいっていうのが、まあ、これは国にいて実際に予算編成に携わっているとよくわかるんですけれども、予算のフレームというのは当初予算できちんと決まるわけですね。プライマリーバランスの問題とかですね、いろんな問題がそこで決まってくる。そしてまたシーリングとかいうのもですね、その中でカチッとしたものがある中で、新しいものをそこに突っ込んでいく、特にその捻出する財源が ないのにですね、新しいものを突っ込んでいくというのは大変至難の技だというふうに思いますので、まあ、そういう意味ではですね、まあ、1000億、まあ、規模はともかくですね、そういった項目が新しく立っているということ自体はですね、まあ、これは評価できることだと思っております。ですが、まあ、その多分当初予算なのか補正予算なのかいろんな方法あると思いますけれども、まあ、トータルとしてこの5年間のですね、地方創生の取り組みを力強く進めていく上でですね、もっともっとこの財源的には充実を、してほしいというふうに思います。まあ、いろんな工夫の仕方が政府の中でもあると思い、まあ、今言ったその当初予算なのか補正予算なのかとかですね、あると思いますので、まあ、そういったところでですね、いい形で、さらなる拡充が図られればいいなというふうに思っています。予算で1700億だったんですけど、今回の概算要求では、地方自治体との折半という形になっていて、そのことについてはどのように。そうですね、まあ、もちろんそのもらう側とすればですね、地方負担がない方がいいというのは、それはまあ当然そう思うことで、ありますけれども、まあ、国の方でもまあいろんな考えがあって折半ということにされたんだと思います。まあ、そういう中でやっぱりその財源の裏負担部分をですね、きちんとその確実に財源措置がされるということが大事だと思いますので、まあ、これも中四国サミットの中でのアピール部の中にも入れてたと思いますけれども、まあ地方財政計画の個別の交付税の措置の中でですね、きちんとしてその財源が手当てをされるという形はですね、確実に取っていただきたいというふうに思っております。先ほど申し上げます、地方創生がかなり重要ですけれども、7月の末に厚木の騒音に関して、まあ、東京高裁で、判決があって、まあ、2016年末までの賠償を認めるというのを条件の中で、岩国基地への米軍基地の支援が決まりました。まあ、そうやってこうかなり外堀が埋まってきている中で、山口県が判断する時期というのはいつ頃なのかというのを、まず空母艦載機の
判断の時期ですね、判断の時期、受け入れの、うん、まあ、そこはちょっと時期についてですね、今確たることを申し上げられるような状況ではないと思ってます。まあ、我々の基本姿勢なり基本スタンスというのはこれまでも述べてきた通りであります。で、まあ、基地の施設の見通しが立たないうちに空母艦載機の一部のみを切り離して認めることはできないということで、ありますから、まあ、その基本姿勢、基本スタンス自体はですね、これを堅持しながら、まあ、今国の方とそれから沖縄県の方でですね、まあ、話し合いなりが行われているところであります。まあ、その状況をしっかりと、注視をしていきたいと思っています。中協議という場で、まあ、かなり平行線だったということで報道されてますけれども、それについてはどうお考えでしょうか。まあ、国、沖縄県それぞれの思いがあってですね、なかなかその開きが埋まらないという部分はですね、まあ、あったのかなというふうに思っております。まあ、昨日ですかね、総理も出られたということでありますけれども、また報道はいろんなことを書かれているんですけど、まあ、引き続き、まあ、今日話し合いをするということですかね、まあ、そういったことは確認をされているということで、ありますので、まあ、その状況をまた見守りたいと思っております。今の状況だと小田原知事が理解を示しているという状況にはちょっと遠いんじゃないかなと思うんですけれども、その状況ではやはりその普天間施設の見通しは立っていないという理解でしょうか。そこはですね、沖縄県の知事の理解が得られなければというのは、これちょっと前も申し上げました、埋め立ての免許が出る前の話であります。まあ、それが出なければそもそも免許は出ないので、進まないだろうということで、申し上げてたわけでありますけれども、まあ、そこは今すでに免許出されているという段階に入っているわけですね。まあ、そこについてまた争いがあるかもしれませんけれども、その沖縄県知事の理解が得られればというのは、まあ、そういったことを意味して言ってたわけであります。まあ、今実際免許が出て、それが出されているという状況であります。まあ、国の方がそれに向けてまたその許可の下で工事を進めようとしているわけでありますが、まあ、その進めていく上でまた沖縄県とのこう対話をしているということですので、まあ、その状況をしっかりと見ていきたいと思います。まあ、国の方でその普天間のですね、危険性の除去に向けてですね、まあ、沖縄県の理解を得るという、まあ、努力をしているということだと思いますので、まあ、その状況ですね、まあ、対話の状況とかこれからまた見ていこうと思っております。まあ、それはその取り消すかどうかというのはそもそもありますが、取り消した場合にその国の方がまたそれをどうするのかですね、どういうふうに受け止めてどう対処するのかということをですね、見ていくということになろうかと思います。免許を取り消した、まあ、家庭の話なんですけど、取り消した場合はまず国の反応を見て、その後山口県の判断だということになるか。そうですね、我々としてはあくまでも国の方からですね、きちんとその普天間基地のその危険性の除去に向けてですね、取り組みを進めるということで、ありますので、それがどう国において履行されるのかというところをですね、見ていくということでありますから、まあ、その国の方の対応ですね、まあ、どのようになるかというのは注視をしていきたいと思います。そうなった場合には前前行われました可能性調整線の件でお願いします。これまで反対派、原発反対派住民が結構擁立されてきた中で、今回初めて擁立を入れる無投票という結果がありました。その理由というのが、まあ、原発計画が進まない中で、人口減少とかですね、それから、まあ、当面 の課題に対して、まあ、優先的にやっていくというのが、その2年ぶり の判断にあったというふうにお聞きしています。まあ、今回の、まあ、県としては、その保有水面、取り立て免許の判断は、まあ、今1年間こう先送りしておりますけれども、ただ、今回の、まあ、その知事としてですね、今回、無投票という結果、あとその上関町への県としての対応というのはどういうふうに考えるか、まあ、無投票になったということでありまして、まあ、反対側の方々が言われている話というのも、まあ、報道では私も知っておりますが、それ以上のものではありません。町長選挙はあくまでも町の中でですね、行われることでありますから、私としてそれについての評価ということは特にありませんけれども、まあ、柏原町長がまた再選されたということで、ありますので、まあ、ぜひまた上関町のですね、発展に向けてですね、力を尽くしていただきたいというふうに思っております。で、これを、まあ、受けて、まあ、県の対応ですかね、ということでありますけれども、
まあ、こういう罪を見立てということについて言いますと、まあ、それは今、中国電力との間でやり取りをしていますので、まあ、それの補足説明の回答もあって、まあ、対処していくということで、ありますし、またその原発そのものにつきましてはですね、我々のスタンスとしては上関町の政策選択を尊重するという立場で、まあ、一貫して取ってきておりますので、まあ、それについて今変更があるということではないというふうに思っておりますから、何か我々の方でその対応が変わるとかですね、いうことではないものであります。現状では、まあ、特にこの国の政策というんですかね、そのエネルギー政策、その原発の位置づけ、神奈月原発の位置づけっていうものは、まだ特に変わってないというふうに考えますか。うん、そこをだから今、不免許の関係で言いますと、その回答を求めているとか、補足説明を求めているということでありますので、まあ、その回答を待ってですね、その審査をですね、まあ、していくということでありますので、まあ、今我々がどう判断しているというよりもその直接的にはその手続きの中で中電から回答がされるということを、まあ、今我々も投げかけていて、まあ、その回答を待っているということです。すみません、ちょっと総裁選との絡むんですが、今の原発の関係で、まあ、仙台原発の再稼働とかもありですね、原発の傷の原発 の、 その再稼働については、まあ、安倍政権というのが見えてきていると思うんですけれども、今お話しした新増設についてはなかなかどういう状況か分からない。一方で今回のこの上関町長選なんかでも、まあ、国が早く一定の方向性を示すべきだという意見がですね、賛成反対のともに一定にあったと思うんですけれども、この安倍総理に対してその原発新増設に対する考え方をですね、どういうふうに示してほしいというお考えなのかどうか、そこについてはいかがでしょうか。今国の方でどういうふうな議論をしているかといいますと、2030年の原子力発電の比率がですね、20から 22% ということで、まあ、そのエネルギーミックスが決定を、まあ、されているわけですね。まあ、その後経産大臣が今後その具体化に向けた総合的な取り組みを進めていくということを言われて、おりますので、まあ、私としてはその状況をですね、見守っていく、注視をしていきたいと。まあ、国の動向とすれば経産大臣が言われたようなですね、今後のその取り組み、総合的な取り組みを進めていくと、具体化に向けた総合的な取り組みを進めていくということでありますので、その動向を注視したいと思っています。そういう意味ではそのエネルギー原発新増設に関してはですね、現時点で積極的に何かこういうことをやってほしいという注文とかがあるわけではないですか。それはそういうことは考えておりません。あと自民党のですね、県連主催で安倍総理を囲む会が8月12日にあったと思うんですけれども、まあ、そこの挨拶の中で維新150年の時の安倍総理でという趣旨の発言が、されて、まあ、それをきっかけに安倍総理もその趣旨の発言されたと思うんですけれども、まあ、今回任期が3年ということで、まさに2018年安倍総理が総理である可能性があると思うんですけど、そこについて今お考えとしてはお変わりないですか。引き続きその時期まで務めてほしいという。そうですね、まあ、我々明治維新150年というものをですね、まあ、国の方にも、国の行事としてですね、やってほしい。あるいはその我々この間もその薩長都非連合というのを作りましたけれども、150年に向けて自治体の方でもその観光キャンペーン連携してやっていこうということがある中でですね、まあ、国の方にもそのぜひその盛り上げをしてほしいという思いを持って、まあ、そういう思いもあってですね、150年をぜひその総理でという話もですね、差し上げましたけれども、いずれにしてもその今のその、まあ、観光の話だけではなくてですね、地方創生なるその経済再生という動きをですね、着実にこの成果、今上がってきていると思ってます。県内の雇用を見てもですね、有効求人倍率も20もう何ヶ月か連続で1を超えて、いるという状況もありですね、また観光客も大変増えてきておりますので、まあ、ぜひその取り組みをですね、これからも継続的にやって、そしてまた具体的な成果をですね、もっともっと上げていただきたいと思っておりますので、まあ、そういう意味でこれからの取り組みも大変期待をしたいというふうに思っております。まあ、今地方創生で一定の成果という話がありましたけれども、中四国サミットの中ではですね、香川県の知事さんであるとか、まあ、広島県の江崎知事の方から、まあ、ちょっとこう成果に疑問を提出する発言であるとか、まあ、先行きにちょっとこう厳しい見方をされる発言もあったと思うんですけれども、知事ご自身はそういう見方とはやはり地方創生に関しては違う。いえいえ、ですからそこはやっぱりそのもっと力強く進めてほしいと思ってます。まあ、これは先日の中四国サミットもそうですけれども、まあ、政府機関の移転とかですね、企業の移転という取り組みの方向自体は
また地方の創生の交付金を作るというその取り組み自体はですね、大変その評価をすべきものだと思っておりますけれども、あとはそこをどれだけその本当に強力に進められるかということが重要でありまして、それ自体が非常に小さいものにとどまってしまうとですね、ほとんどその効果を上げないということもですね、まあ、心配もされるわけで、あります。ですからそこをですね、あの方向自体はぜひその方向で進めていただきたいので、あとはそれを強力にやってもらうという部分をですね、我々はもっと強く訴えていって、まあ、国の方でもそれを受け止めてですね、さらに強力に進めていただきたいというふうに思っております。そういう意味では無党派再選で、まあ、結果が出て、まあ、党内がまとまったという形でいけば、その環境を整っているという見方でよろしいでしょうか。まあ、党内の話を私がすればあれこれ言っちゃいけないんだと思いますけれども、まあ、やはりその全体的に安倍総理を支えていこうというですね、雰囲気なんだと思いますので、まあ、それ自体はその総理が進める方向に向かってですね、取り組んでいくということに大きな後ろ盾になるんじゃないかというふうに、まあ、普通は思いますので、まあ、それはそれでいいことじゃないかなというふうに思っています。ジオパークについて伺いたいんですけど、先日山口県で初めて UD がジオパークに決定されましたが、県として何か支援や、まあ、活用等を考えていらっしゃいますでしょうか。あ、そうですね、このジオパークは悲願のといいますかですね、いろいろとその苦労を重ねながらようやくまあ実現をしたということで、もう本当に美祢市の皆さんにお祝いを申し上げたいというふうに思いますし、またこの秋吉台というですね、大変優れた資産あるわけですけれども、まあ、これをですね、またさらにそのジオパークになったまあ秋吉台ということでですね、訴えられるということは大変観光面、山口県にどんどんこう人を呼び寄せる意味でもですね、まあ、プラスの効果を与えるものだと思っています。まあ、あとはこれをうまく活用するというかですね、しっかりとこう PR するとか、そういったことだと思います。まあ、今度台湾でも観光キャンペーンやってきますけれども、まあ、美祢市も台湾の方にですね、まあ、事務所というかそれ構えてやって、そういったところも一生懸命やっているところであります。まあ、そういう中で美祢市とも一緒になってですね、まあ、誘客の促進取り組んでいきたいと思いますし、まあ、県の方でいろいろ観光アピールする上でもですね、常に秋吉台というのを出しておりますから、まあ、そういったものをもっとですね、この今回ジオパークになったということもですね、うまく活用しながらですね、もっとこう訴える力、訴求力をですね、持つ資産になったということでありますので、まあ、それをしっかりと活用、してですね、広めていきたいなと思っております。パークを目指されているようですけど、ああそうですね、そちらに対して何か検討してバックアップとかもちろんできるバックアップはしていきたいと思います。まあ、今段階で具体的にこういうものっていうのは特に来てないんだと思いますけれども、もちろん我々としてはですね、当然萩市の取り組みもですね、しっかりと応援していきたいと思いますし、まあ、ぜひそれがまた実現するようにですね、まあ、我々としても取り組みまた期待をしているというところであります。台湾の話が出ましたので、また、2回目になるんですね、この台湾に行かれるのは。ああ、そうですね。はい。うん、改めてその山口県にとっての台湾という、まあ、その、まあ、といいますか、というところにあって、今後どう、台湾と山口、どういう関係になるのが理想だというふうに考えておりますか。うん、台湾はですね、非常に、まあ、日本に対する親日的な意識が高いところでありますし、また人口2000万人ですが、日本への観光客数が年間200万人を超えているということでありまして、大変多くの方が日本に、まあ、来られているわけですね。で、山口県もですね、まあ、主にはその福岡を通じて、まあ、来られる方多いんですけども、大変観光客もですね、増えて始めているということで、あります。なので一つはその観光のキャンペーン、しっかりとやっていきたいと思います。で、今回大河ドラマ、あ、すみません、韓国の、テレビ局にも行きますけれども、まあ、これ大河ドラマ今やってますけどね、大河ドラマのこう放映や台湾でもしてもらうようにお願いするとかですね、まあ、そういった山口県がアピールできるようなですね、番組の放映っていうのをお願いをしてこようと思って、ております。非常に台湾には山口県ゆかりの方もですね、台湾の中でそのいろんなその素晴らしい取り組みをしている人も多いわけで、ありますけれども、例えば これ台湾の方に勧められたんですけども、四山岩っていうところがあってですね、そこは教育の聖地とされてるんですけど、日本の、日本人の6人の方がですね、明治になって、そこで台湾の教育を礎を築いたと。で、六師先生って呼ばれてるんですね、6人の宇治、六師先生って呼ばれてるんですけど、その六師先生がそこで台湾で学校を作って教育を始めたと。で、
当時その台湾でこの暴動が非常に多くてですね、そこの四山岩学堂ってところですね、襲われて、で、まあ、地元の人は逃げてくださいと言ったんだけれども、いや、ここでその教育の必要性と訴えるんだと言って訴えたんだけど、結局100人ぐらいにみんな惨殺されてしまうんですよね。で、そこがあのに、まあ、日本人が作ったその台湾 の, その教育の聖地だとされていて、台湾の人みんなそれを知ってるわけですね。で、その六井先生っていうのの中心人物だったのは香取道明、香取元彦の息子なんですよね。あの大河ドラマでも久米次郎って出てきますけどあれなんですよね。だからそれみんな台湾の人みんな知ってるわけですね。で、我々日本人は知らなくて、僕も知らなかったから、あの逆に台湾の人に教えられたんですけど、まあ、そういったアピールできるものっていうのは例えばあるわけですね。ですから、そういうこの何て言いますか、山口県のゆかりの方、まあ、それがまた今ドラマでも関連して出てくるわけですけども、まあ、そういった部分をいろんなこの素材を提供しながらですね、訴えられる部分もあるのかなというふうに思っています。またその去年は、地酒の PR をしまして、山口県で、山口県のお酒酒蔵出ていてですね、台湾でフェアをしましたけども、実際にもうすでに商取引始まっているものもありますし、今商談中のものもあります。だからやっぱりその日本の食についての関心も高くなってきておりますし、まあ、本当にそのアジアに近い山口県はですね、まあ、そういったものを供給できる大変地理的な優位性もあるわけで、あります。ですから今回そのお酒だけじゃなくて農産品、それから水産加工品とかですね、まあ、この辺もその台湾で、先ほどちょっと紹介したデパートなんかでそのフェアをやると結構人気のある商品があったりとかしますので、まあ、そういったものを中心にですね、商談会をやったりとかいうこともやっていこうと思っております。いずれにしてもその山口県の中でどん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 こう人も減っていったりですね、国内の市場がまあ飽和状態にある中でですね、外に向かってそのしっかりとこう売り込んでいく、そして販路を作っていくということは重要だと思いますので、まあ、そういった取り組みの中でですね、台湾というのは非常に、まあ、可能性のあるところだなと思っておりますから、まあ、その取り組みを今回しっかりと進めていきたいと思います。まあ、観光の面でも誘客をですね、山口に行きたいという人は、日本に行きたいという人は多い中でですね、できるだけ山口にこう目を向けてもらうという取り組みを、まあ、しっかりしてこようと思っております。他にご質問ありますか？それでは以上で定例記者会です。